というふうに思いまして、少しずつ外観にも力強さを出したスケッチになってます。移動体としての要素も含めたっていう。はい。いったようなファイナルにどんどん近づいてきているようですけど。そうですね。先ほどは一番最初のスケッチだと、交番の箱として、で少し、車の方に振って、最後その中間に戻ってきたっていうようなスケッチです。これが内装ですよね。はい、内装です。断面のようにして人がどう座るかと、シートの配置と、いろいろな要素が組み合わさってこういう絵になってきたっていうことですね。はい、そうですね。ここでまた形が悪いっていうので、そうですね、これは単にスタイリングという意味ではなくてですかね。そうですね、単にスタイリングっていう意味でもなくて、要はサイズ感ですね、寸法の問題がありまして、やはり走るものなので、あまりにも切り詰めてしすぎると、切り詰めすぎると今度走れなくなってしまうので、やっぱり車ってこう曲がるし止まるし遠心力とかもかかってくるし、そうなった時にこうあまりにもこう最小のスペースを求めすぎると、今度は車として機能しなくなっちゃうっていうこともですね。そういった機能的な意味合いを求めて、その全てのトータルの要素がちょっと形が悪いっていう、そういった形が悪いっていう。はい、でこういうスケッチになってきて、だいぶスタイリングはここで変わってきましたけど、そうですね、最小の要素を入れ、最小の要素にしつつ、まあ、なんですかね、移動体としての最低限の要素を下足回りに入れて、でフロント部分は開け方ですよね、どういうふうに開けようかということで、最終的には真ん中に軸を通し、シェルのように開くようなスタイリングにまとまりました。こういう全体のフォルムがこう丸いようになってきているのも、その開くっていう意味合いでの形ですよね。そうですね、まずは開くっていうのをこう視覚的に見せるということ、もう一つは重心を中心に持っていくということにもこの形は貢献しています。よりコンセプチュアルにその機能から出てきた形ということで、はい、これがだいぶもうファイナルに近いようなスケッチですよね。そうですね、もうだいぶほとんどファイナルですね。ロゴの位置とかもだいたい決まってきまして、各パーツの塗り分けとかもほとんどもう決まってます。全体的なバランスを見て確認のためのスケッチっていう。そうですね。でこちらがインテリアで内装ですね、まあ、シートの位置感だったりそういうものを検討しているものです。一見ラフに見えますけど、これは結構緻密に計算されて、位置関係とかインパネ、それとか人が座る位置関係とその中の空間のいろいろな距離感というのはかなり検討されてますよね、これは。そうですね、ここのスケッチを描くまでにはいろいろなものがあったので、そういうのを全部考慮した上で線画に起こしています。これは収納スペースですよね。そうですね、真ん中の部分に補強材としての意味合いもあるんですけれども入ってまして、そこの部分に、従来の、パトカーではトランク部分ですね、トランク部分に入っていたものをここの警察官のすぐ後ろの部分に持ってきたので、何かもしあった時にすぐこう取り出せて使えるというような機能的なデザインにしています。こちらが製図ですよね。そうですね、はい、人がどう乗るかとか、頭の頭上にどのくらいのスペースがあるかとか、そういったトータルバランスをサイドビューで見て確認しているような。そうですね、あとは、先ほどのシェルの部分をどこまでこう切って持ってくるかとか、今ここ赤くなってるんですけれども、この時点ではこういうような開け方の図面になったってことですね。だいぶ微妙なラインですよね。そうですね、このラインはまだこれで決定でもなくて、何回も書き直して最終形につながっていきます。何十回も書き直したってことですね。そうですね、はい、まあ、右のなんかラフなちょっと剣道がそのなんか黒がにじみ出てる感じがするんですけど。そうですね。でこっちが模型、ラフの模型ですよね。はい、ラフモック、ラフモックですね。実際にこう立体に起こした時に図面で見えてたものがどう見えるかっていうものの検討ですね。なんか実際作ってみないとちょっと分かんないところはいろいろありますよね。ありますね、やっぱり意外とサイズ感があれこうだったっけとかいろいろあるんで、思ったよりかっこ悪いとか単純にありますよね。
そうですね、まあ、今回はそんなことはなかったと思ってるんですけど今回がというわけではなく、まあ、作ってる最中にこれも人が乗った時に、まあ、どういう形なのかちゃんと人が収まるかっていうのを確認のためのラフスケッチってことで、あ、ラフモックってことですね。人の顔の位置とこの横のピラーの関係とか、あとそうですね、フロントの部分が見づらくないかとか、いろいろな位置感を考えつつ。これ入らなかった時は辛いですね、だいぶ。そうですね、まあでも図面で入ってたんで多分大丈夫だと思ってたんですけど、まあ、まあでも緊張しますよね、やっぱり万が一っていうことがありますから。はい。そしてさ、こういったスケッチからモックから出てきて、いろいろ検討した結果がこのファイナルのしっかりとした最後の模型ということで、はい、最終提案ですよね。頑張りました。最終的なスタイリングも意図的にまとまっていると思います。はい。無駄な線とかはもう一切なく、機能的な形としてコンセプチュアルにまとまったっていう。はい。この全体のスタイリングや機能としてやっぱり自分が一番意図してした造形とか、そういった機能的なコンセプチュアルのものっていうのは何かありますか、要素で。そうですね、今回は移動式交番ということなので、まあ、警察官がこう身につけている、まあ、なんていうんですかね、スーツというか、要は警察官も守らなきゃいけないので、そういう意味ではなんですかね、頼もしさというか力強さみたいなものは念の張りだったりとか、そういうものは意識しましたね。全体のスタイリングの形とかもこう弱く見えないようにとか、そういうところはうまく考えてスタイリングして形に起こしたつもりです。そういった機能的な要素もプラスアルファで、その警察官としてどういうものに見えていくかっていう、はい、そういったところも意識してこういった作品になったということで、はい、こういった最終形になってますよね。はい。そしてこの雨宮くんの作品なんですけど、入り口すぐの A&D ギャラリーというところに展示してありますので、ぜひご覧になってください。以上でギャラリー投稿終了させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。